はいどうも皆さん、こんにちは。今日はね、じゃなくてね、最近ね、ティッシュ、最近ね、皆さん花粉症あるじゃないですか。鼻がかゆくなったり、目がね、かゆくなったりするじゃないですか。そういう時に、なんか、鼻がムズムズして、プルーって出るものあるじゃないですか。くしゃみって言ったらいいんですけど、あるじゃないですか。ちょっとそれを出してみたいと思います。これをね、やばい、出そう、普通に。これ。僕、そこまでめっちゃ花粉症じゃないんですけど、このティッシュね、2枚やってるんで、これ、1枚にします。で、1枚は普通に使ってください。で、これを、この端っこのところを、なんていうの、めっちゃ細く、くるくるってしてみて、最強にします。やってみますよ。できるんですけど、さて、いきます。クソつまんねえな、今日の動画。いいや。鼻がかゆいっす。鼻かゆいっす、ほんまに。あれで出そうなったっけな。間違えた。やばい。俺死にそう。死なのかな。やっぱ、ちょっと待ってください。やばいっす。机が、ちょっと、やばいっすね。机が汚れました。いきます。くしゃみをしてる。やばい。くしゃみが出ます。やっぱりかゆいっすね。鼻がなんか余計ムズムズしてきた。長い動画は撮りたくないんで、編集めんどくさいんで。何言ってんねん俺。今日はくしゃみが出るという動画でした。皆さん花粉症気をつけてください。あと、リクエストとか、下に書いてね、どう編集するかわからないですけど、今日は長い動画でした。バイバーイ。